したね。階段の時間だよ。引き返すなら今のうちだ。うるわしき夢発見。うまそうな夢の匂いがする。はーい、私の出番ね。頑張ったあなたへのご褒美よ。この痛み悪くないよ。動揺るせ収集。物語の始まり始まり。私の力が欲しい。彼岸花の花見がさまよう魂をいざな。忘れられない悪夢だってオイラが食ってやるよ。急に腹が減ったぞ。ブーブー。私の舞を見たいのですか。この姿で再会の日を待っています。もどき終わりがない。指先から骨髄まで少しずつ。物語の始まり始まり。お前ら物語の始まり始まり。いっけー、かわいい虫たちよ。人間は貪欲な生き物だよ。じゃあ、ゆっくり休もう。千尋万歳シュシュ。一瞬で飲みに。物語の始まり始まり。かわいい虫たちよ。この金魚姫には夢がある。え、今日もたくさん面白い話を聞けた。みんなの夢を守るのは簡単さ。だってうまいから。ブーブー。物語の始まり始まり。お前の夢うまかったな。頼む、もっと食わせてくれよ。夢が交わる。ブブブ。お花には優しくしてください。お花もいつかは散ってしまう。秩序だった虚偽を混沌とした真実の方が優れている。大蛇は怨念から生まれ、やがて全てを飲み込む。生死の境とは曖昧なものだ。主従は三族、死してなお忠誠を尽く。どんな結末を迎えようとも、俺が選んだ心に恐怖を刻め。終わりじゃないぞ。
そろそろ100個目のもの。人違いです。シュシュ、今夜はどんな夢が食えるかな。ボボーボボー、苦しみにはもう慣れた。まだ果たされる責任がある。神の怒りを思い知る。夢から覚めるな。神の力が欲しいな。当然代価が必要。また